昨日のクイズの答え。なんとか倍っていう言い方は、何々タイムスアズ、何々アズってね。覚えてます？アズアズは同じくらいって意味なんだけど、その前に何々タイムスを入れると、まあ、1倍から今度は、例えば3タイムスだったら3倍、5タイムスだったら5倍ってなるわけだよね。なんとかタイムスアズアズって言い方を皆さんは中学でやってます。この、なんとかタイムス ER 残とかね、なんとかタイムスザサイズオブなんていうのは、これは中学ではやんないね。まあ、高校でもやったのかな？どうなの？まあ、正直、本当は間違ってるしね。なんとかタイムス ER 残ってこれ、本当は、例えば20倍だと思って、20タイムスラージア残っていうふうに A みたいに書いちゃうと、これ間違いだからね、21倍だよ、本当は。まあ、詳しくは日曜日にちゃんとやりましょうね。さて、今日の問題。頑張って。